ないね、もう何もないね。多分ここ、ここら辺だと思う。ここは幹線道路、県道261号線かな。割と車通りも激しいな。まあ時間も時間だからか、今7時52分、そりゃそうだな。スーパーだね、煙鉄ストア。これは煙鉄、遠州鉄道系の、スーパーなんで、まあ煙鉄、そうそう、この今巡ってるこの奥山線っていうのは、もともとはなんか浜松鉄道だったかながやってたんだけど、まあ、煙鉄に買収されて、買収というかまあ吸収合併みたいな感じなのかな。だからそのまま土地があったところをスーパーにしたんだね。まあもともとなんか別物があってそこでスーパーに変えたのかもしれないけど、まあなんていうか煙鉄の系譜というかつながりがある場所なのかな。台湾料理屋福ちゃん食堂、ちょっと当たっとくか。こういうところの飯ってうまいんだよね。うまいし量が多いから好きだわ。やってたら入りたかったけど、いかんせん時間がない。三方原東、このバス停、この辺りがおそらく、旧三方原駅のあった場所かな。もうここも何にも残ってないね。浜松で結構大きめの本屋さん、矢島屋ないなあ。あったあった、すげえなんか右に曲がってっけど一応あるね、奥山線三方原駅あと。今駐車場だね、本屋の。あれもでももうちょっとしたらなんか捨てられそうというかそのうち消えてなくなりそうな雰囲気あるな。だから多分ここだね、渡る手前だから、ここ?今民家になってるけど多分ここ、ここが旧豊岡駅。それらしいものはないね。とりあえずミニストップ入りますか。トイレも行きたいしね。ミニストップはなんか中でイートインが結構充実した気がするけど、今はやってないだろうね。あ、ベンチがある、ありがてえ一旦ちょっとここでトイレも行くんで、店内は撮影できないんでここで一旦切ります。ミニストップで休憩中。汗もすごいかいたわ。ちなみに買ったのは、よいしょ、3種のチーズピザパン、なんかパワーつきそうなやつ、ジューシーアルベキウインナー、うん、体には良くないよね。そしてポカリスエット、これがあれば、乗り切れるでしょう。よいしょ。さす
すがにやっぱパッチは空いてんな。まあ普段どれぐらい混むのか分かんないけど、へえ、2階もあるんだ。ちなみに私はパチンコを打ったことがないので、ちょっとこれにハマる感覚はあんまり分かんないな。でもこのパチンコ屋が遠州鉄道宮古田口駅か、パチンコ屋のもうちょい先だな。でもこの左手だね、多分こっち側が駅の跡のはずだな。今は家かな、多分この青い家があったあたりだと思うな。ここだね、駐車場になってる、ここが宮古田駅跡だね。この道はまたようやく帰ってきた、多分本当の線路沿いの、線路沿いというかここが旧、奥山線のあったとこだと思うな。ここが地図によるとおそらくそのまま残したんだね、まあ、残したと言うべきか残ったと言うべきか。でも多分ここだな。あれでもこれ抜けられるの？これ抜けられるんですか？不安になってきましたね。電車は抜けられても人は抜けられないパターンはあるからね。もう昔のような、おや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 、旧地図では行けないか。今右足首甲のあたりに、若干の痛みを感じています。おそらくしばらくしたら痛みが引くと思われます。健康状態の進捗です。進捗状況更新です。結構田舎あるあるだけど、たくさんの場所がソーラーパネルに変わってんだよね。駐車場とかね、もともと農地だったところがこっちか、合ってるよな。また引き返すのはもう嫌なんだけど、こっちだな、合ってるな、こっちだな。そうか、この川沿いを走ってたんだもんな。出た、ソーラーパネル畑。さっきのところここから来れそうだけど、繋がってないのか、ちょっと見ていい？ここがそのルートなんだけど、さっきのところとは多分繋がってないっぽいわ。この川沿いを行ったのか。草木に覆われて見えないけど、ここは川だね。一応せせらぎが聞こえるから、もうちょっと奥には水も流れてると思うな。コンクリートブロックがいっぱいあるわ。まあ山の方だからコンクリ作ってる会社とか成形加工する会社とかもあるのかな。にしてもすげえ量あるな。おお山入ってくな。まだもうちょい先か。次の駅が谷駅っていうのがあるから、もうちょっとしたら着くな。カブトムシの
匂いがするね。山、ここは多分取れるだろうな。あ、すげえひんやりしてる。なんか天気も悪くなってきたけど、雨降んないでくれよ。今日降らないっていう予報だろうから、傘持ってないからな、頼むよ。帰りヒッチハイクで帰れねえかな。困った顔してたらなんか乗っけてもらえそうだな。まあ一応帰りは公共交通で帰ろうと思うけど、あれっぽいね、正面のでかい建物、あれが今は中電、中部電力の確か変電所だね。中部電力東東見変電所、谷駅、確かに谷だなここは。まさに谷駅だわ、谷を通したんだな。中部電力パワーグリッド東東見変電所、でかいな。もうもはや何かは残るはずもなくだな。この鉄塔の真下あたりだね、通ってたのは。奥の方のこのでかい鉄塔が今2つあるんだけど、まあようこんなとこまで引いたもんだわ。しばらくここに住宅団地か、ここに団地があるというのもすごいな。団地というか住宅地がここにあるんだな。ここから通うのがどこ行くのも大変そうだけど、電車自体はもっとこっちの左側かな、こっちを通ってたみたいだね、線路は。なんだこの道は。これはなんだ、これ私有地へ入っていいのかな。多分あそこの反対側のあたりを通ったと思うんだよね。ちょっとだけ行ってみるか。あ、でも川は一応流れてるんだ。へえ。こんな、あ、すごい涼しくて気持ちいいわ。あ、蛇とか出そうだな、怖えな。なんか道あるわ、すごい。行っていいのか分かんないけど、多分これが鉄道じゃないかな。行ってみるか。多分こっちがおそらく、鉄道が通ったところ。周知だったらごめんなさい。おお、今から70年前か、70年前はここが電車を走ってたんだね、多分ね。違うのかな、多分その地図と一致するのはここなんだよね。あ、土の上歩きやすいわ。足に優しい。あ、でも抜けそうだね。あ、抜けられるわ。引き返すの嫌だなって思ったけど、おお、ゴミ捨て場があるということは、おお、セーフ。多分ここを通ってたんだね。この橋は橋じゃないのか、これは違うのか。へえ、なるほど。ここを左かな、抜けられる。おお、
すげえトンネルあるな。ここを抜けなきゃダメだね。だから本来はこの辺りか、ここちょうどこの正面あたりを、ああこの階段があるな。こっち、ん？どうやって行くんだ？これ上から行っても良さそうか。ここから国道つながるっぽいんで、なんでこのとこバイク乗り捨ててあんだろうな、怖えな。ちょっと不思議な現象が起きてるね。なるほど、来ましたね。もう山です。浜松をここまで来ているも知ってると言っていいでしょう。ここまで入り込めたら大したもんですよ。やっぱりもう歩いてる人がもういないからね。チャリもまばらになったし、トンキーから煙が立ってるか。何やだ、燻製のこれ煙すごいな。ジブリじゃなくて、なんて言うんだっけか、ジラフじゃなくて鹿とか、なんかその手の肉とか売ってんのかな。肉の加工をやってるっぽいね。でも豚だわ、いるのは。トンキーだから、そうか、それは豚か。燻製とかでそういう加工肉売ってそうだな。あ、とんかつ焼肉しとんしゃぶって書いてあったわ。あのでかい道路を越えた先が岩井田、岩井田駅跡か。どれどれ、多分ここかな。今はリフォーム屋さんになってるのかな。あ、なんか新しく建物が建とうとしてるわ。ここだね、多分ね。この辺りが旧じゃない、岩井田駅跡。今は何もなし。お、当時の何かがあるな。ちょっと見に行くか、あの資料。